永井荷風の秋の中国。稲砂や夜をすねて住む竹の奥。永井荷風、1879年生まれ、1959年没。文学者、遺作者、俳人。富裕な家に生まれ、24歳で渡米、後に渡仏。欧米の芸術を身につけ、帰国後に文学者として名声を馳せました。中年以降は、江戸戯作者や文人の世界に端的、私生活では離婚、離縁と続き、後半生は独身で過ごしました。1959年4月30日朝、一人自宅にて逝去。高名な文学者であった荷風のドラマティックな句を鑑賞しましょう。蘭の葉の尖りし先や初嵐。蘭の葉の尖りし先や初嵐。庭下駄のおのき歩みや露の萩。庭下駄のおのき歩みや露の萩。隠れすぬ角に目立つやハゲ糸を。隠れすぬ角に目立つやハゲ糸を。物たるやぶどう一軸暮らすまい。物たるやぶどう一軸暮らすまい。昼月や小杖に残る柿一つ。昼月や小杖に残る柿一つ。柚子の花や秋も更けゆく夜の禅。柚子の花や秋も更けゆく夜の禅。象の身に立てて聞くかや秋の風。象も耳立てて聞くかや秋の風。秋風や鮎や潮の焦げ加減。秋風や鮎や潮の焦げ加減。雨止んで庭静かなり秋の蝶。雨止んで庭静かなり秋の蝶。果実つりの見返る空や本願寺。果実つりの見返る空や本願寺。浅草や野長の町の古着にせ。浅草や夜長の町の古着にせ。小薬や葉をむく口に秋の風。小薬や葉をむく口に秋の風。人のもの七に置きけり
暮れの秋。人のもの七に置きけり暮れの秋。情緒あふれる花粉の国、古き良き日本が浮かんできますね。行く秋や雨にもならで、くるる空。行く秋や雨にもならで、くるる空。最後までご視聴ありがとうございました。